空いてる？めっちゃ空いてる。お腹空いてる？やばい。めっちゃ空いてます。じゃあ給食係誰ですか？給食係。はい。じゃあなんでちょっと、なんでちょっと甘い。いやなんかあんこ見たら書いてあったから。お前働いてもらっていいですか？働いてもらっていいですか？お願いします。お願いします。じゃあお願いします。ありがとう。ちなみに盛り上げ係とかあるからこの学校は。何それ？もう頼んだぞ。盛り上げ係誰？西佐野って書いてあるけど、ちょ盛り上げてもらって、めちゃくちゃ元気なさそう、一番元気ない、眠そう、眠そう、盛り上げて、おっしゃー、給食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 、美味しい牛乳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 って本当に美味しいの？いや混ぜてくれよ、俺らもやりたい、めちゃくちゃ楽しそう、牛乳でコールかけてただけやけど、いやなんかみんな給食あったら何が好きとか。あった、俺クジラ、クジラ、クジラあった、あったわ、クジラあったわ、本当にないないない、クジラあったわ、あった、めちゃめちゃ重かった、え、クジラって何、何で出てきたの、刺身、普通にクジラの唐揚げ、唐揚げ、竜田揚げみたいな、そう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 、すげえ、ペイファンどんな感じだったの、食堂行ってた、中学校とかも、そうそうそう、食堂行って、そう、普通にそこで好きなやつ、あ、取るんだ、そう、取って大学みたいな感じ、そう、なんかステーキとかもあった、ステーキ、その場で、その場で焼いてたり、その場で焼いて、マジで王道はあれでしょ、タンドリーチキン、タンドリーチキン、ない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 、嘘でしょ、給食でタンドリーチキン、やばい、マジ美味しそう、よっしゃ、できました、はい、ありがとう、ありがとう、おかわりは自由です、はい、ありがとうございます、はい、じゃあ冷めないうちに食べますか、はい、じゃあ日直タジなんで、はい、タジが号令お願いしていいですか、はい、じゃあ皆さん手を合わせてください、はい、はい、合わせました、いただきます、いただきます、誰かさ牛乳飲みたい人いる、あっ、おー、かわいい、はい、来た、はい、牛乳じゃんけん、牛乳じゃんけん、最初はグーじゃんけんチョキ、あいこでパー、あいこでチョキ、おー、最初はグーじゃんけんパー、おー、また負けた、あいこでチョキ、おー、あいこでグー、おー、あいこでパー、おー、最初はグーじゃんけんパー、あー、ザクミンだ、最後の最後で、え、なんだこれ、じゃがいもまんまりやん、これね、すげえよ、切り方忘れたのかな、すごいこれ、これいただきます、一人一個入れましたよ、でんぷんいっぱい取れる、でんぷんいっぱい取れるわ、これひろとくんにいっぱい入れてたら面白かったわ、うまっ、うめぇ、みんな食ってた、いいね、このなんか給食、給食感ある、ちょっと、ちょっと赤い、赤いカレー、赤みのある、ジュニどう、早く食べて、熱い、熱かったな、ごめん、熱かったね、はい、それじゃあこの給食の間はみんなが学生時代に呼ばれていたあだ名で呼び合いたいと思うんですけども、皆さん前になんか札が置いてありますよね、ひっくり返してみますか、はいはいはい、はい、せーの、じゃん、りーくん、しょうご、たくみ、たける、MJ、まーちゃん、たかつ、ひがし、きょうすけ、周辺ファン、クロージ、なんかいろいろ混じってたけど、はい、ということでこれみんな学生時代に呼ばれてた、呼ばれてた、あだ名ってことですよね、俺なんか目割れから魚卵に見えんね、おいおいおい、全部変わってくる、全部変わってくる、魚と卵だよ、雄大なんで魚卵、え、見えてないんだ、誰も、魚王子、魚王子、誰も字読めん、字読めんの、誰も黒卵、え、これ魚に、由来教えてほしい、由来、中学の時にずっとこのキャラやってんのか、だから高校入ったらクールめに行こうみたいな思ってて、で高校最初のなんか校外学習みたいながあって、その時なんか俺黒い帽子かぶっててん、
んで同じクラスに白い帽子かぶってる子がいて、その子と俺がなんか黒おじと白おじって呼ばれて、なんかそこから広まってって高校それで呼ばれててんけど、最後の方なんかキャラバレして黒卵になってんの最後はい、ということでみんな今日はこの札の名前で呼び合いましょうということで、はい、今日は敬語もなしらしいです。おー、分からない、ほとんどないようなもんだけど、ないようなもんだけど、ないね、いいの、みんな同級生っていう設定でやったー。はい、敬語なし、敬語なしか、はい、もうじゃあ全部ね、逆に敬語使ってる人いる？俺、京介使ってる、俺も京介に使ってます。なんでだよリヒトが一番わかんないよね、なんかナチュラルだから。いやいや、そうね、リヒトだってこっちには敬語使って、俺にためだから確かに確かに、逆なんだ、逆矛盾を、ヒロトって呼び捨てしてるし、それ矛盾っすね。じゃあ気になるみんなの学生時代のことを聞いていきましょう。お、学生時代ね、はい、まずどんな生徒だった、うん、自分で、はいはいはい、じゃあペンパン、いいね、ペンパンどういう学生だったの。静かで、でもちょっといじりにくいみたいな、うん、あ、いじりづらい、いじりづらい人づらい、づらい、自覚あった、自覚あった、そうそう、いじりづらい、自覚はある。いや、いじられたいって 思ってた。いじられてもいい、あーけど、オッケーオッケー。あと高校の時、留学の準備してたから、うん、授業以外の時間は他の生徒となんか違うことをやってた時期があった。真面目な生徒だったんだね、そうそうそう、ちゃんと。京介とか常に眠たい生徒だったって書いてあるんですけど。そうですね、結構もう眠くて眠くて。夜寝てなかったんですか。寝てた高校ですか。高校、小中高、小中高、小学校長野の人は一応眠るってあんまないね。確かに、小学校全然眠くなかったけど、うん、眠かったね、たまに寝ちゃったりとか問題児全然問題児じゃないけど寝てしまうことは結構多かった。でも俺も授業中結構寝てた。聞きたくない授業あったらもう寝る。授業もその時から選んでたの確かにすごいね、たくみはたくみ、たくみはあれ、たまに小学校とかで寝てた。小学校いじられてたぐらいだからな変わらず、変わらずかな、変わらずいじられてそうなんだ年がら年中いじられてた、年がら年中いじられてた土日休まず、土日休まず土日は休み、休んでたでしょ、さすがに休んでたの、分からんけど一緒に住んでた、でも結構、でも遊んでた、結構人と、うーん、土日休んでないよ、休んでない、休んでない、ずっと遊んでたよ。まあその学校といえば先生ですね、その、はいはい、みんなそれぞれ学校に必ずいる、なんかちょっと特徴的な先生、あ、いるじゃないですか、うん、いただいたアンケートでは、ジンの先生が古典を解説するときにストーリーを女優のように演技してくれて、はい、いいよ、わかりやすい、楽しそう、ひろこ先生、シャープゼロで出てた先生か、めっちゃうまい、やべー、国語の先生に怒られちゃうわ、ひろこ先生ごめんなさい、忘れちゃった今思い出すな、思い出すな、あの人ね、声も変わるの、声も変わって、真似する、だから女の人役するね、あなたはなんて素晴らしい人なんでしょう、こんな感じ、こんな感じで進めていってるの、おもろいね。で、俺は結構その先生の字が好きだったのね、うん、けどめっちゃみんなあの静かなの、俺しかリアクションしてないのあーなんか想像できるわギャーってで、その先生が僕のこと褒めてくれたの、やっぱジンがいるクラスは授業やりやすいよ本当って言ってくれたみんな反応してないらしいよ、他のその人のモチベーションでしょいい生徒だね、いい生徒だね、リアクションの力入っただろうね、うん、超面白かったあの人でも俺今でもたまに会ったりする先生いるわ、その先生がすごいのが割と霊感がある、授業とかでもそういう話してくれたり、まあ、結構その人のオーラが見えるみたいな、一緒に話しててめっちゃ面白いし、ちょっと合わせてほしいな、タジ君ちなみに何色だったんですか、色、オーラ色、色っていうかね、それはもう秘密、秘密で、秘密、まあ、でも変わったりするらしい、個人情報、うん、すげえ、もう一年中なんか和服、人兵って言ったりとか学校でも、そう、かっこよ、で、草履みたいな入ってかっこいいな、まあ、学校中ろ決まってる先生がいらっしゃいます、女性の先生、いや、男性の方、しかも男、生徒の中では
仙人って呼ばれてる、確かにすごい強化は強化絶対ここがいい、いや工芸とかそっちの、そっちの担当の先生でめっちゃ理系だったらおもろかったね、いやそうっすね、工芸だったらありえなんかっぽいね、東は東、俺はねそう高校の時サッカー部だったんだけど、部活内でのルールがすごい厳しかったから、で本当はもうここも全部しなきゃいけなかったし、もう上下関係やばかった、先輩後輩とあと監督と、でその監督はもともとプロのサッカー選手でプロで活躍してて、その人でもプロの時に呼ばれてたあだ名みたいなのが炎の爆撃って呼ばれてた、もう怖いやん、怖いね、ロン毛でヒゲこう生えてめっちゃ背高くてもうこうやっていつも立ってトゥーリオスかトゥーリオスっていう、まあまあまあっ ぽい感じだね、それで結構メンタル鍛えられたというか、それがなかったら俺多分今の練習とかも多分無理だろうサッカー部って結構横も怖いんですよ、割と怖いよ、怖い、いや、雄大のとこどうやった、俺らのとこ中学のとこはなんかあの片付けとか忘れ物したらなんかその冬やっても1ヶ月間ボールなし練習みたいなんで上とかも何も着られへんねん、手袋しかしたらあかんってで、冬ジョーラジョーラジョーラに手袋、あの手だけは温めていった手だけは氷の爆撃機やろ氷の爆撃体操服とかそういうちゃんと最低限のやつはつけていいけど、上のベンチコートとかそういうのとかも全部何も着たくなくて、みんなビブス重ね着してためっちゃめっちゃ高いからデッキンバレてない、それはいいそれないだろ、それだけしかなかった、リー君はリー君なんかね、めっちゃ気になること書いてあるんですよ、ここに洋画の DVD を貸してくれたりっていう先生がいたらしいです、そうそう、英語の先生があのもうほんと一瞬だったんですよ、高校3年の最後らへんに急にその先生に変わって、でなんかほんともうグッチとか着てるようなマダムな先生で、めっちゃ優しくて、でなんか結構俺がそのまあ普通に趣味のまあ、洋楽とか洋画の話とかしに行ってたらすごい俺のことよくしてくれて、こういう DVD おすすめだからっつって貸してくれて、でそうそう恩師みたいな人なんだけど、会いたい会いたいです、ここで会おうとすんなよ何先生何先生、ね、この前名前教えてもらった友達に忘れてた忘れた、ね、なんで全然2年前とかしよう、恩師って言ってたの、あ、吉川先生、吉川先生、吉川先生、じゃあその吉川先生の似顔絵描けるっていうことを聞いたんで、似顔絵描いてもらっていいですか、かわいい俺が描けるのは吉川先生なんじゃなくて安倍先生、安倍先生、安倍先生、わからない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 、じゃあ安倍先生でもいいよ、安倍先生、安倍先生でもいいよ、古典の安倍先生もう恩師でしょ、古典の安倍先生も恩師だから、古典の安倍先生めっちゃおもろい、あーお前らどうせ授業聞かんやろ、あー痛んねえ、諦めてるタイプ、未来でも書けるってことは相当書き込んでたんだね、阿部先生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 、久しぶり、久しぶり、阿部先生、授業を受けたいですよ先生阿部先生ありがとう、やだ分かりすぎる、この感じ見たことないな、分かりすぎる、見たことないのになんか分かる、分かるわ、分かるわ、もうねどうせお前俺の授業どうでもいいんやろじゃあもう寝とってええよ、寝とっていいよ、寝とっていいから、寝とっていい、やばい、ありがとう、りーくん、ありがとう、最高、じゃ学校でやってしまった恥ずかしい思い出話、これめっちゃ昔とかでもいい、あ、いいよいいよいいよ、小学校の時さ、なんか俺らのところ卒業式何着ていってもいいみたいな感じやって、でなんか前日になんかみんなで明日何着ていくみたいな相談になってて、みんながいや明日いつも通り宿で行くやんみたいな感じでみんな言って、そうやなみたいな感じでみんな言うから、なんか 俺も私服で行くんやと思って帰って、親になんか明日どうするんって聞かれて、スーツも行けるけどみたいな言われて、みんな私服って言ってたから俺私服で行くわみたいな、いつも通り行くって言って、俺いつも着てた私服があのスポーツのなんか短パンで、はい、よくあるやつ、上アディダスで、で上になんかあのワンピースのさ赤のドクロのやつ入ったパーカーてそれが俺一番お気に入りやって、うん、これで卒業したいと思って、でみんなも主役で行くって言ったから、あ俺これで行くわって親に言って、で次の日卒業式になってみんなバーって並んだ時、全員真っ黒のスーツで俺一人だけ真っ赤っかのワンピースのどこのこれだって、マジで、
でそれってさ大丈夫それ間違ってるのかじゃない。いや間違ってるんじゃなくて友達がなんかみんな全員ネタで言ってたらしくて俺だけそれを真に受けてあの俺だけ私服で行っちゃったみたいな全員冗談って分かってたやつ俺だけ信じちゃってクロージが黒歴史やもん。黒歴史だらけやな黒歴史って書いてるそれで言われてた俺あだ名黒歴史やとして隠すわ俺え、まさやくんも、まさやくん。あ、俺はいいよ。まさやくん。お前、まさやくれんなよ。まーちゃん。まーちゃん。まーちゃん。俺はそうっすね。あの、高校の時に、はい、あの、数学のテストで、はい、隣の席の子が結構おバカさんな子だったんですよ。はい、で、やばい、0点だわって言ってて、その子が。うん、で、え、どんまいみたいな、お前、どんまいどんまいみたいな感じで、テスト始まるじゃないですか、うん、で、まあ数学のテストはやって俺全部埋めたの、回答、うん、で、結構苦手だけど結構上出来かもしれんと思って返して、帰ってきたらその隣の子が3点で俺が0点だった0点全部書いたって0点ゼロどこに自信持ってガチの間違いガチで全部埋めたのに全部間違えてた全部なんかあの途中点みたいなのあるやんなんか数式だけ合ってればみたいなのもなくてマジでこれ恥ずかしいどっからその自信湧いてたようおバカちゃんって言えたねその子確かにヒロムの恥ずかし話聞きたい俺あの小学校が伝統で男だけあの水着が全員ふんどしだったガチ水着が今も今もマジかよ真っ赤の真っ赤のガチか真っ赤のふんどしをつけて真っ赤なんだしかそう海で泳がされて海で泳がされて海で創立もう100年とかのとこだったからもうなんかそれがずっと続いてたらしくてちゃんと恥ずかしいのでも伝統だからもう全員やってんのだからもうその中の一人だったからまだなんかもうそれが当たり前になってたからいいけど絶対に見せたくないし親も来たの親とか来た来た来た女子生徒は女子生徒女子生徒いる親はいいだろ嫌じゃない他の親もいる普通に海だからさ普通の人もいるからカップルとかで来てで、あ、海いいねっつってくつろいでたらめっちゃ赤いふんどしした。うわーって来てそう、それ海で泳いでるね。怖いわそれちょっと面白いだけど伝統ってすごいねそう、でも伝統だからねそうすごいね、それはそうそうそう、まあ立派な行事ですよ立派ですよあ、あそうか、終わりか終わりましためっちゃいい音やな5時間目のやったっけはい昼休みの終わりの時間になっちゃいましたね終わっちゃったねご飯も食べ終わったことだしごちそうさまでしたショウゴはい何ワンちゃんお願いします何ワンちゃんみんなさ、名前呼んでたじゃあ忘れるよねじゃあ手を合わせてくださいはい合わせましたごちそうさまでしたごちそうさまでしたはい、午後の授業はスポーツテストですはいやだそれではまた来週また来週バイバイ素晴らしい素晴らしい